ルルットチャンネル始まるよ。ねるちゃん。キャー。ねるちゃん、お部屋汚すぎる。みんなでパーティーしてたとこなんだ。もうお片付けするよ。はーい。ねるちゃんもお洋服も片付けてない。ごめんなさい。難しいな、ちっちゃくてめっちゃ難しい。お洋服はどこ？アンパンマンがコップはここ。うさぎようかな。お弁当はここ。片付いた。これは掃除機がいるな。ちょっとめるちゃん待ってて。じゃーん。うさぎさん掃除機。めるちゃんが掃除する？めるちゃんこれで掃除できる。わあ、私にぴったり。れっちゃんも手伝ってあげる。入った入った入った。あー、すっきりしたね、めるちゃん。うん、すっごく綺麗になったね。遊んだ後ちゃんと片付けするんだよ。はーい。また一緒にお掃除しようね。